こんにちは、ゆっくり霊夢です。こんにちは、ゆっくり魔理沙です。今回は、世界の歴史のターニングポイント5000を解説するぜ。ターニングポイントって、分岐点とか転機のことだよね。世の中にはいろいろなターニングポイントがある。その中でも、大きな分岐点となった世界的なターニングポイントを5つ紹介しようと思うぜ。どんなターニングポイントが出るんだろう？楽しみだよ。この動画を見ると、重大なターニングポイント5つ。専制主義から議会制民主主義へ、アヘン戦争、世界初の世界大戦、共産主義革命、ベルリンの壁崩壊の内容から裏話まで、詳しくわかるから絶対に見てほしいぜ。それではゆっくりしていってねー。早速、世界の歴史のターニングポイント5000を紹介するぜ。よろしく頼むよ。一つ目は、専制主義から議会制民主主義へだぜ。専制主義は、一部の強い力を持つ人たちが独断的にする政治の方法のことだったかな？少数の貴族や王族が支配し、支配される側の意見は何も反映されない統治体制のことだぜ。特に中世ヨーロッパに多く見られ、17世紀初頭、イギリスでジェームズ1世が王権親授説の基礎を作り、それがヨーロッパへ広がっていったと言われているぜ。王権親授説は、王様は神様が決めているから、誰も文句を言ってはいけないっていう考え方のことだよね。中世ヨーロッパでは、王権親授説をもとにした専制主義を行うところが多かったっていうことなんだ。この理念をもとに、フランスでルイ14世が絶対王政時代を、ロシアではロマノフ王朝のロマノフ家が専制主義によってロシア全土を統治していたんだぜ。ジェームズ1世の次男チャールズ1世は、父と同じように王権親授説を用いて議会と対立していたが、ピューリタン革命で敗れ、処刑されることになるんだ。その後、議会派を率いていたクロムウェルが終身五国教、つまり王権に匹敵する最高統治権を与えられた官職として、事実上国を統治することになるんだぜ。五国教は独裁政治だから、専制主義よりは支配者以外の意見も反映されているってことだよね。絶対的な支配力を持つが、国民に支持された支配者ということだぜ。クロムウェルはインフルエンザで死亡した後は、息子のリチャードが後任を務めたが混乱が収められずに辞任。その後、チャールズ1世の次男、チャールズ2世が国王に即位して王政復興を行うことになったんだぜ。やっと、少し国民の意見を聞く統治方法になったのに、チャールズ2世だと王様絶対の政治に戻っちゃいそうだね。チャールズ2世はブレダ宣言に基づく政治を行うことに同意して王に即位していたんだ。ブレダ宣言には、宗教の自由の保障、革命中に没収された土地の回復などがあり、議会へ歩み寄る姿勢を示していたってことなんだぜ。へえ、じゃあ、いい方向に向かうのかな？ところが、即位後のチャールズ2世は宗教の自由を認めず、専制主義を目指すようになるんだ。それに反発した議会が起こした名誉革命、1688年によりチャールズ2世は追放され、チャールズ2世の娘メアリー2世とその夫のオランダ総督ウィリアム3世が即位し、権利の焦点、1689年が発布されたんだぜ。確か、権利の焦点は憲法だったよね。国王が絶対なことは変わらないが、議会や国民にも権利や自由があると定めた憲法だな。1721年には、国王ではなく議会の多数派で形成された内閣が、議会に対して責任を持つという責任内閣制が確立されたんだぜ。ふむふむ、国王による統治という考えが変わっていったんだね。王は君臨すれども統治せずという考え方に変わり近代国家へと進んでいったんだ。フランスでは父ルイ15世の後の逼迫した財政を引き継いだルイ16世時代が立て直しに苦戦。フランス革命を引き起こす結果となり、絶対王政が崩壊。国家の主権者として作られた国民議会が国王政府に代わって地位を確立していくことになるんだ。その後に作られたのがフランス初の憲法だったかな？1791年憲法だな。そして、立法議会、国民公会、総裁政府、統領政府と形を変え、国会の議決と国民投票を経て、ナポレオン・ボナパルトがフランス第一帝政の皇帝に即位したんだ。国民投票で王になるなんて、専制主義の時代には考えられなかっただろうね。国民の意見なんて聞いてなかったからな。ナポレオン一世が失脚した後は、7月革命が起こり、国王や皇帝のような最高位支配者の権力が憲法によって規制される立憲君主制が成立したんだぜ。イギリスもフランスも、だんだん選挙で選んだ代表者に政治を任せる議会制民主主義に近づいていったってことだね。日本も基本的には議会制民主主義で、憲法改正は国民投票を行う直接民主主義だ。現在は国民の意見を受け入れる民主主義の統治方法を行っていた国も、イギリスやフランスのように専制主義から徐々に変わっていったという国は多いんだぜ。専制主義から議会制民主主義へでのターニングポイントは革命だ。
支配されることが当たり前の世界を、国民皆が政治に介入できるように革命を起こした点が重要なんだぜ。確かに、イギリスもフランスもピューリタン革命やフランス革命が分岐点になっているよ。過去に状況を変えようと奮闘した歴史があるからこそ、一人一人に権利が与えられるようになっているんだぜ。日本でも当たり前のように選挙権や相続権が与えられているが、先人の努力によるものなんだぜ。昔は、選挙権も相続権もみんなには与えられていなかったんだよね。選挙権は、直接国税15円、約60万を払った25歳以上の男性のみ、相続は長男だけだったんだ。今の形になったのは、不公平をなくそうと努力したたくさんの人たちのおかげなんだぜ。二つ目の世界の歴史のターニングポイントは、アヘン戦争だぜ。アヘン戦争は、清とイギリスの間で行われた戦争のことだよね。アヘン戦争のきっかけは、イギリスが麻薬であるアヘンの密輸を始めたことだぜ。イギリスの直輸会社であるイギリス東インド会社は、清国と茶、絹、陶磁器など貿易を大量に行い支払いは銀で行っていた。しかし、銀の国外流出を制限したいと考えたイギリスは、資金確保のためにアヘンを利用しようと考えたんだぜ。1776年以前頃までは医薬品として清に輸出していただけだったのに、急に量が増えていったんだったよね。1830年になると1箱60キロくらいのアヘンを約2万箱も密輸していたって聞いたことがあるよ。この貿易は三角貿易と言われているな。三角貿易は3つの国や地域で貿易し合うことを言うから、このインドの中継貿易であるイギリス、清の貿易は当てはまらないようにも見えるが、手形を通して、茶を清からイギリス、絹や織物をイギリスからインド、銀、アヘンをインドから清という三角貿易を成立させているんだぜ。なるほど。インドを中継した貿易ってことなんだ。当然、清国内でのアヘン使用が急増し、風紀が乱れていった。清はアヘンの支払いを銀で行っていたため支出も増えるばかり。危機感を抱いた官僚の林則徐はアヘンを徹底的に取り締まることにしたんだぜ。林則徐の取り締まりはすごかったらしいね。持ち込まれそうになっても没収して、次々に処分していたんでしょ？持ち込まれる量があまりにすごかったから、きつくせざるを得なかったんだろうな。なんせ、アヘン没収に1ヶ月、処分に20日以上かかったこともあったらしい。その時の総量は1400トン以上だと言われているぜ。うわ、もう数字が多すぎて想像すら難しいよ。せっかくうまくいっていたアヘン貿易を邪魔されてイギリスは面白くない。清国貿易監督官として広東に派遣されていたイギリスの外交官チャールズ・エリオットを通じて、アヘン貿易を復帰させようとするが交渉決裂。アヘン禁絶制約を希望する清との溝はどんどん深まっていったんだ。国中をアヘンだらけにされて清はかなり怒っていたんだろうね。実は、林則徐は、アヘン以外の貿易に関しては続ける意向を示していたんだ。止めたかったのはアヘンだけなんだぜ。だが、エリオットはアヘン以外の交渉も禁じていたためイギリスの商人たちからの不満も増していったんだ。そうなんだ、アヘンをやめてくれれば元の鞘に収まってくれたのかもね。しかし、イギリスはアヘン貿易を諦めなかった。1839年10月、エリオットはイギリス商人の入港を妨害した上で、11月3日に清国兵船を攻撃したんだぜ。エリオットが清の船に攻撃をかけ、清との対戦を開始するべきという動きが見られていたが、イギリス議会では、後に首相となるウィリアム・グラッドストンらを中心に、不義の戦争だ、イギリスの永久の恥となるべき、と清と戦うべきではないという批判も上がっていたんだ。元はイギリスが密輸を始めたのが原因だし、冷静に考えれば戦争はやりすぎだと思うよ。しかし、反対派の意見も虚しく、予算案の結果は賛成271票、反対262票の僅差で、清国に対する出兵は承認されてしまう。この議決を受けたイギリス海軍は、イギリス東洋艦隊を編成、派遣し、アヘン戦争は開始されたんだぜ。圧倒的な航洋力、技術力を持ったイギリス艦隊に清国艦隊はなすすべもなく、1842年に南京条約が締結されることになる。条約の内容は、香港を分割して譲り渡す。賠償金2100万ドル。広州、福州、アモイ、宁波、上海の5カ所開港。広東13行、外国貿易を独占していた商人団の廃止による貿易完全自由化、だぜ。林則徐は責任を取らされ、辺境入り地方に追放されたんだ。貿易完全自由ってことは、やっぱりアヘンも清に輸入され続けたってこと？戦争後もアヘンは大量に清に入ってきて、同時に銀はどんどん流出していった。長い年月をかけて、なんとかアヘンの蔓延、資金不足を解消したが、その影響は、清の領域を現在支配している中国にも及んでいるんだ。今では 1kg 以上のアヘンを密輸、販売、運搬、製造すると15年以上の懲役、無期と刑または死刑が実行され、
財産まで没収されるという厳しい刑が課せられるようになったんだぜ。そこまで刑を重たくしないといけないくらい、アヘンに苦しめられたってことなんだろうね。アヘン戦争のターニングポイントは、清との対戦開始を決定づけた予算案が可決された点だぜ。たった給料の違いで戦争は起こってしまったんだ。不義だ、恥だって言っていたくらい強く反対していたみたいだし、否決されて戦争が起こらなかった可能性も十分あったのかもしれないね。もしここで予算案が通らなければ、第二次アヘン戦争とも呼ばれるアロー戦争や150年後に中国に返還された、香港での国家安全法制による問題も起こらなかったかもしれない。1840年に始まったアヘン戦争は、200年近く経った今でも中国に影響を与え続けているんだぜ。三つ目の世界の歴史のターニングポイントは、世界初の世界大戦で没落する欧州、だぜ。世界初の世界大戦ってことは、第一次、第二次世界大戦のことだよね。一度目の世界大戦、第一次世界大戦は、オーストリア・ハンガリー帝国の皇太子がセルビア人青年に暗殺されたサラエボ事件がきっかけで勃発したんだ。なぜこの事件が起こったのかというと、100年に及ぶオーストリア・ハンガリー帝国と、ロシア帝国のバルカン半島の勢力争いが影響しているんだぜ。第二次世界大戦の方は、ドイツとポーランドの問題が発端だったかな？世界恐慌が起こったことも影響しているが、大きなきっかけは、第一次世界大戦後に63カ国が戦争放棄や紛争の平和的解決を約束したにもかかわらず、ドイツが行った1939年のポーランド侵略だな。その結果、ポーランドの同盟国が宣戦布告し大戦が始まったんだぜ。確か、ドイツの首相アドルフ・ヒトラーは、ベルサイユ条約でバラバラになったドイツの土地をどうしても回復させたかったんだよね。その一つに自由都市団地比がある。ドイツは、ベルサイユ条約を保護にして再軍備宣言を行い、徴兵制を実施。さらに、ポーランドに団地費返還、反共同盟を要求するが拒否されたんだぜ。ポーランドが侵略されて、独立保障をしていたイギリス、フランスも参加して、第二次世界大戦が始まったんだよね。1914年7月28日から始まった第一次世界大戦は、全ヨーロッパが瞬く間に参戦し、ドイツ、ロシア、オーストリア・ハンガリー帝国では総動員は発令されたんだ。ドイツはフランスとロシアという大国二国に挟まれており、早期にフランスを降伏させ、一気にロシアを降伏させるシュリーフェンプランを発動するが、予想以上に早くロシアが総動員を完了させたことにより失敗、長期戦を余儀なくされたんだぜ。シュリーフェンプランは、軍人のアルフレート・フォン・シュリーフェンが作った計画で、フランス戦を早めに終わらせて、ロシア戦に備えようとした作戦だよね。その作戦がうまくいかなかったってことだな。戦局が進むにつれて分が悪くなったドイツは無制限潜水艦作戦を発動。1915年にアメリカ人も多く乗船していた客船ルシタニア号を、ドイツが撃沈させたルシタニア号事件などから、反独感情を持っていたアメリカも参戦することになるんだ。アメリカが参戦したのは1917年だよね。確か、オーストリア・ハンガリー帝国にも続けて宣戦布告したんじゃなかったかな？イギリスの要請を受けて、日本がドイツ東洋艦隊の M 電対策の護衛をしたり、ロシアでロシア革命が起こったりしたのもこのあたりだな。ロシア革命が起こったロシアは早期にドイツと講和し、東部戦線における戦争は終結。一方、西部戦線は、アメリカ軍の参戦で一気に勢いづいたんだぜ。1918年頃からドイツ軍が劣勢になっていくんだよね。海軍大将と歩兵大将が極秘立てていた作戦を耳にした水兵が反乱を起こして拒否したらしい。それぐらい捨て身の攻撃をやらざるを得ないくらいにドイツ軍は追い込まれていたんだ。その後、全国的な戦争継続反対が起こり、休戦条約を締結した上で、第一次世界大戦は終了したんだぜ。第一次世界大戦では、戦死者1600万人、戦負傷者2000万人以上を出したと言われる。それだけ破壊的な戦争でありながら、開戦当時の空軍では敵味方関係なくのんびりとして、敵国のパイロット同士が空で会話するという和やかな雰囲気だったそうだぜ。そうなの？戦場の当事者たちですらここまで大きな戦争になるなんて思わなかったのかもね。時代が進むにつれて、航空戦で攻撃視野に入るように、近距離で追尾して空中攻撃を行うドッグファイトや爆弾投下、三国同盟軍、ドイツ、オーストリア、トルコなどの、西部戦線、ドイツから見てフランス、イギリス、ベルギーとの戦線、毒ガス攻撃など殺傷能力の高い攻撃が増えるようになっていったんだ。はじめが和やかだって聞くと余計に恐ろしいよ。イギリスが現在で言えば戦車であるタンクを初めて使ったものの、故障が多くて使い物にならなかったなんて話もあったな。しかし、戦争後半では十分に戦力になっていたそうだ。
はじめはのんびりしていた軍人たちも、戦闘や戦争危機の扱いにどんどん慣れていったんだろうな。4年間も続いていたんだもんね。第一次世界大戦に従軍した兵士の手紙の中にこんな話が書いていたそうだぜ。西部戦線で敵対する両軍が、塹壕にこもりながら銃弾や爆弾で攻撃し合っていた。だんだん被害が大きくなっていくことに心を痛めた双方が、お互いに約束をして攻撃をやめることにしたというものだぜ。上の人に怒られたり処罰されたりしそうだけど、大丈夫だったのかな？攻撃をやめて、タバコを分け合い、お互いに戦意を喪失する中、上官はむしろチャンスだと攻撃するように命令してきたらしい。命令に背くことはできず攻撃をせざるを得なかったが、命中しないように外れた箇所に攻撃したそうだぜ。うむうむ、命中させろとは言われてないしね。つまり、末端の兵士は戦争を望んでなかったんだ。ただふるさとに早く帰りたいと思っていたんだぜ。その思いは万国共通だったってことなんだろう。戦争は決して繰り返すべきではないが、第一次世界大戦の影響で生まれ、今でも残っている製品がいくつかあるんだぜ。戦闘に関するものってこと？戦闘関連で開発されたものの、現在は日用品として活用されている製品だぜ。例えば、トレンチコートがその代表なんだ。トレンチコートは戦争によって生まれたものなの？トレンチコートは、塹壕にこもる兵士が手榴弾や弾薬を持ち運びやすいように開発された軍服なんだ。イギリスのバーバリーとアクアスキュータムの製品が元祖と言われているぜ。知らなかった。トレンチは塹壕という意味で、イギリス軍で使える寒さに強く、防水機能を持った軍服を求められ、1930年代以降は男性のファッションアイテムとして定番化したんだ。へぇ、今は手榴弾や弾薬を持ち運んだり、雨を防いだりって感じではないから、どんどんファッションに寄せて形を変えていったってことなんだろうね。もう一つは腕時計だぜ。腕時計は、全員が同時に突撃できるように開発されたんだ。あとは、女性が働きやすい服を開発したシャネルだな。男性が戦争に駆り出され、力仕事もしなければいけなくなった女性のために、ジャージ素材やパンツスタイルの服を開発したんだぜ。ふむふむ、誰もが知っているものばかりだよ。厳しい状況で生まれたものだからこそ、たくましく今でも愛され続けているのかもしれないね。1939年に第二次世界大戦が開始され、ドイツがデンマーク、ノルウェー、オランダ、ベルギーと立て続けに降伏させ、いよいよフランスを攻めることになる。ドイツとの国境沿いには、要塞やアルデンヌ地方の深い森がある突破不可能と言われていたマジノ線があったが、ドイツ軍はこれを突破。隙をついて、フランスを降伏させることにも成功したんだぜ。第二次世界大戦の時のドイツは、ヒトラーが首相に就任して指導者になっていたんだよね。独裁者の典型と言われるアドルフ・ヒトラーだな。ヒトラーはロイヤルネイビーと呼ばれるイギリスの海軍へ航空機で爆撃を加えるが強襲上陸に失敗。イギリス側は、ウィンストン・チャーチル首相のもと、国民が一致団結して、ナチスの攻撃から耐え続けたんだ。ここまで順調だったのに、ヒトラーはイライラしていただろうね。なかなか降伏させることができない上に、モロトフ・リッペントロップ協定、独ソ不可侵条約で取り決めたはずの勢力圏をソ連が侵害し始めたんだ。相当頭にきただろうな。そのため、ヒトラーは、バルバロッサ作戦でソ連への攻撃を開始することにしたんだぜ。確か、ソ連の指導者スターリンは、バルバロッサ作戦が実行されることを事前に聞いていたんじゃなかったかな？ソ連のスパイ機関 NKVD は全世界の情報を収集できる力を持っていたんだ。バルバロッサ作戦についても把握していたと言われているな。しかし、ソ連はその時、攻撃に耐えられる状況でなかったため、スターリンは、誤報であり英仏の工作だと信じ込もうとしたんだ。攻撃開始を知った後も、ドイツ軍の将軍が勝手に起こしたんだと、ベルリンまで事実確認をするよう命じたと言われているぜ。そんなに信じられないほどドイツからの攻撃は意外だったんだね。こうして世界史史上最大の陸戦、独ソ戦争が始まったんだ。一方、極東では大日本帝国が春4原則の承認を拒否、公安統治案に分けて策定された対米交渉も却下、とうとう、大東亜戦争が開戦されたんだ。日本がアメリカに宣戦布告を行うと、当時日独伊三国同盟を締結していたドイツイタリアもアメリカに宣戦布告。第二次世界大戦に世界中が巻き込まれることになるんだぜ。春4原則は、1941年にアメリカから日本に提示された交渉文書だよね。コーデル・ハル国務長官の名前から春の音とも呼ばれているよ。開戦当初は日本、ドイツの枢軸国軍が有利だったが、ミッドウェー海戦、スターリングラード攻防戦による敗北から次第に戦局が逆転。枢軸国軍は一部を除いて敗戦し、後退するばかりになってしまったんだ。ドイツ、日本、イタリアが劣勢になってきたってことだね。1943年になると、米英軍がイタリアに上陸。
イタリアのファシスト党の党首ムッソリーには解任され、イタリアが降伏。1944年になると、米英軍がフランスのノルマンディー海岸に上陸して西部戦線を構築。1945年になるとソ連軍がベルリンを陥落させ、ヒトラーは総統官邸で自決し、ドイツは無条件降伏してヨーロッパ戦線が終結したんだぜ。ああ、日本だけになっちゃったよ。日本も1945年になると制海権、制空権を失い、風前の灯火となってしまう。そして、世界初の核爆弾が広島、長崎に投下されたんだ。また、日ソ中立条約を結んでいたソ連からの条約不延長、宣戦布告を受け、日本は、8月15日に無条件降伏を通達し第二次世界大戦は終結したんだぜ。独ソ戦は、ヒトラーが世界間戦争と位置づけたため、とんでもない数の犠牲者が生まれることになったんだ。1日平均2万から3万人が両軍合わせて亡くなったと言われている戦争なんだぜ。世界間戦争ってどういうこと？絶滅するまで続ける戦争ってことだぜ。へぇ、ヒトラーらしい。恐ろしいことを考えるよ。戦争といっても、要求する条件を取ったら講和するのが普通なんだ。独ソ戦は、イデオロギー、政治思想の闘争であり、両者が合意するという講和で結論付けるということはできなかったんだ。まさに血で血を洗うような惨劇が繰り広げられていたと言われているぜ。第一次世界大戦で亡くなった人数と同じくらいの人が、独ソ戦で戦死してしまったって言われているんだよね。世界間戦争なんて、絶対にするべきじゃないよ。アフリカ戦線では、イタリアのリビア侵攻をきっかけにイギリス、フランス軍が激突。しかし、イタリア軍が負け続けて戦線が押されていたため、ドイツはロンメル将軍を派遣してアフリカ戦線の指揮を取らせたんだぜ。ロンメル将軍ってどんな人だったの？この当時のドイツ軍人は、ナチス党員になる者が多かったんだ。しかし、ロンメル将軍は生涯ナチス党員にならず、味方からは慕われて、敵からも尊敬されるという軍人の中の軍人と言われていたんだぜ。へぇ、仲間から人望があるだけでもすごいのに、敵から尊敬されるなんて、相当優秀な将軍だったんだろうね。なんと、イギリス軍では、ロンメル将軍を尊敬する者は処罰する、という通達までされたそうだぜ。アフリカ戦線でも、劣勢な状態にもかかわらず、地理や気候を利用した巧みな傭兵や敵を欺く作戦で貢献、後に砂漠の狐と呼ばれたほどだったそうだぜ。砂漠の狐？キツネみたいに砂漠からひょこって顔を出すのかな？かわいいよ。砂漠なのにキツネのように機敏で賢い戦術を使っていたってことだと思うぜ。そのロンメル将軍の指揮が功を奏し、一時はイギリス軍をエジプト、リビア国境まで押し戻したんだ。イギリスのチャーチル首相は戦後ロンメル将軍について最大限の賛辞を送ったそうだぜ。しかし、病を患ったロンメル将軍がドイツ本国に帰還すると、イタリア軍はイギリス軍に降伏。そしてアフリカ戦線は終結したんだぜ。もしかしたら、ロンメル将軍が病気にならなかったら勝敗は変わっていたのかな？恐るべし、砂漠の狐。第二次世界大戦で行われた対日戦の中でも、ガダルカナル島の戦いや硫黄島の戦いは知っている人が多いかもしれないな。二つとも映画化もされているからね。日本と連合軍との対戦がガダルカナル島の戦い、日本とアメリカとの対戦が硫黄島の戦いだ。映画で言うと、日本軍からの視点から書かれた硫黄島からの手紙、米軍からの視点から書かれたものが父親たちの正常期だぜ。二つを見比べてみると当時のことがよくわかるかもしれないね。どちらも領土をかけての戦いなんだ。硫黄島の方に焦点を当てて解説すると、硫黄島はサイパン島と日本本土の中間地点。硫黄島が陥落すると日本本土が機体に瀕するという場所だったんだ。栗林忠道中将を最高司令官として、1945年2月19日から開始されたんだぜ。勝者なき戦いって言われているのを聞いたことがあるよ。最高司令官を務めた栗林忠道中将は人望が厚く、本来は設備の整った父島から司令を出すように勧められていたが、部下将兵と苦難を共にしたいと生活条件の悪い硫黄島で兵隊たちと生活していたそうだぜ。おお、ロンメル将軍のような男の中の男がここにも。当時は、万歳突撃や自爆が当たり前とされていたんだ。しかし、栗林中将はそれを一切禁止とし、2万人の将兵たちに徹底抗戦を呼びかけたと言われている。硫黄島内に全長18キロに及ぶ塹壕を掘り、1日でも長く戦い本土爆撃を送らせようとしたんだぜ。生活条件が悪い場所で、それだけの塹壕を作るのは大変だっただろうね。米軍はいつかで硫黄島を落とせると考えていたんだ。しかし、日本軍が無謀な攻撃をせず、徹底抗戦を行ったため、36日という7倍もの時間がかかったんだ。結果、硫黄島の戦いでは、日本軍アメリカ軍双方ともに2万人以上の死傷者を出すことになったそうだぜ。
栗林中将は、敵であったはずのアメリカ軍からも称賛されていたって聞いたことがあるよ。アメリカ軍は、戦争で最も手強い敵の一人だったと栗林中将を絶賛したそうだ。今でも米軍の司令官に、大東亜戦争を戦った日本の司令官で一番優秀なものは誰かと聞くと、ゼネラル栗林と帰ってくると言われている。栗林中将だけでなく、硫黄島の戦いに参加した元米兵たちに対しては、特に畏敬の念を持って接するそうだぜ。第一次、第二次世界大戦を経て、終戦後日本は一切戦争をしていないと考える日本人は多いと思うぜ。しかし、実際はそうではないんだ。第二次世界大戦後にも、日本が関わる戦争があったってこと？1945年8月17日からシュムシ島、千島列島の最北端で、日ソ戦争が行われているんだぜ。知らなかったよ。第五方面軍、今の北海道、千島列島に配備された軍は、当時木塚島撤退時に撤退、生還した将兵がたくさんいて、千島列島の警備は万全と見られていたんだ。その考えは、ロシア、ソ連に留学経験があり、ソ連通であった第五方面軍司令官の樋口喜一郎中将によるものなんだぜ。千島列島って北海道から東に伸びる感じの島だったかな？ロシアのカムチャツカ半島まで続く列島だぜ。シュムシ島の攻撃の一報を受けた樋口中将は、自衛による戦争は無条件降伏に含まれていないことから断固反撃すべしと通達。池田末雄大佐を筆頭に戦いソ連軍を撃退したんだぜ。なるほど、防衛のために戦った戦争ということなんだね。この戦いで先導を切った池田末雄大佐は、旧日本軍嫌いの司馬遼太郎に生涯尊敬していると言わしめた男だ。このシュムシ島の戦いで日本軍が断固戦い、ソ連の北海道なんかを遅らせたことが、スターリンの北海道、東北地方北部の領有という野望を打ち砕いたんだ。ひゃあ、もし負けていたら北海道や東北が危なかったってことなんだ。スターリンはこの敗戦を根に持ち、樋口中将を戦犯にしようとしたんだ。しかし、世界ユダヤ教会がいち早くこの動きを察知し、アメリカ政府に働きかけた結果、戦犯としてソ連に引き渡されることはなかったんだぜ。終戦後も日本のために戦った将兵たちがいたんだね。そのおかげで、日本は朝鮮半島や東ドイツ、西ドイツのように、同じ民族同士で分断されるという事態を免れているんだぜ。確かに、そこで占領されていたら日本が二つに分かれていたのかもしれないね。守ってくれたことに感謝だよ。世界初の世界大戦で没落する欧州のターニングポイントは二つ。一つは、それまで金融の中心地がロンドンからニューヨークに移ったこと。そして二つ目は、戦争により毒ガスや核兵器、ミサイルなど人類にとって危機となる技術が開発されたってことだぜ。二つ目はわかるけど、金融の中心が変わったのも戦争の影響なの？第一次世界大戦まで、ロンドンは金融の圧倒的な中心地だったんだ。しかし、戦争が行われ第二次世界大戦後ではアメリカの経済が優位に立ち、ドルがポンドに変わって国際通貨になったんだぜ。そうか、戦争の影響を受けてそれぞれの経済状況が変わったからってことなんだね。二度による世界大戦でイギリスを含む西欧への影響は相当大きかったということだな。戦争が行われなければ、金融の中心地はロンドンのままだったかもしれないし、大量殺人の技術が開発されることもなかったかもしれない。戦争は終わった後でさえ、影響力を与え続けるものなんだぜ。四つ目の世界の歴史のターニングポイントは、ロシアの共産主義革命だぜ。ロシアでは、20世紀にロマノフ王朝に対する不満から、民衆がロマノフ王朝を打倒しようとしていたんだ。そして、2月革命により臨時政府とソビエトという二重権力状態が生まれたんだぜ。ロマノフ王朝は、1613年から1917年まであったロシアの王朝だよね。ロシア最後の王朝だったんじゃないかな？2月革命が起こったのは1917年だ。1914年から1918年まで行われていた第一次世界大戦の影響をもろに受けた王朝とも言えるな。そして、10月革命によりソビエトが臨時政府を解散させて、世界初の共産主義国家ソビエト連邦が建国されたんだ。共産主義といえば、赤い星マークが有名だよ。マルクス・レーニン主義系のシンボルだな。レーニンの死後、スターリンの主張する一国社会主義論と、トロツキーの世界革命論が対立。スターリンが権力闘争に勝利し、以後約30年間に及んでソ連の最高指導者となったんだぜ。スターリンが指導者になったのは1924年だよね。だから、1953年に亡くなるまでずっと続いていたっていうことだよ。だが、スターリンが権力を持った当初権力基盤は十分ではなかったんだ。ナチスドイツのヒトラーが長いナイフの夜という、国内の粛清を行ったことを聞いたスターリンは、反対派の粛清を実行したんだぜ。ス
スターリンは一国による社会主義建設を推奨していたから、反対派の赤軍将校やジャーナリストたちがたくさん粛清されたって聞いたよ。粛清にはノルマがあり、それを達成できない者も粛清されたんだ。粛清された赤軍将校の中には、後の赤軍の軍事理論の根幹をなす、重心攻撃理論を提唱したミハイル・ツハチェフスキー元帥や、後に独ソ戦勝利の立役者となるジューコフ元帥、ロコソフスキー元帥も一時粛清リストに入っていたんだぜ。優秀な人を排除するとスターリンも困ると思うんだけど、結果的には、大粛清の影響でノウハウを持った将校がいなくなり、独ソ戦で序盤の敗戦を余儀なくされたんだぜ。ああ、だからソ連のスパイ機関 NKVD が、ドイツのバルバロッサ作戦の情報を入手してもなかなか信じようとしなかったんだね。自分で戦力を下げちゃってたから、まずいと思ったんだろうね。それだけドイツ軍が攻めてくることは想定外だったってことだろうな。ドイツでは、第一次世界大戦の後に共産主義革命が起きそうになったが、失敗。そしてナチスが国民投票によって第一党となると、国会議事堂放火を理由に共産党を廃止したんだ。確か、緊急大統領令が出されてヒトラーが独裁政治を確立するきっかけになったんだよね。中国ではコミンテルンの支援のもと、中国共産党が結党され、日中戦争を経験し、国民党との戦争に勝利、現在の中華人民共和国が建国されたんだ。モンゴルではコミンテルンの支援のもと、人民革命党が中華民国軍を撃破し、モンゴル人民共和国が建国されたんだぜ。コミンテルンは共産主義の運動を指導する組織だよね。キューバでは第二次世界大戦後にカストロ議長とチェゲバラによって共産党政権が樹立されたんだぜ。共産主義革命は、世界を二分する思想、心情の一つが現実の国家となって誕生させたんだ。共産主義革命までは専制主義、民主主義の国家しかなかったんだぜ。革命によって、共産主義っていう新しい思想を持つ国家ができたってことだね。共産主義ができたことで、世界の歴史は大きく変わることになったんだ。重要な世界の歴史のターニングポイントの一つなんだぜ。5つ目の世界の歴史のターニングポイントは、ベルリンの壁だぜ。ついに最後のターニングポイントだよ。第二次世界大戦で敗戦国となったドイツは、連合国のアメリカ、イギリス、フランス、ソ連によって分割占領されることになった。首都ベルリンは地理的にはソ連の統括地内だったが、同4国によって分割占領され、米英仏3国が統括地における通貨改革を行ったことが東西の分裂につながったんだぜ。東ドイツ、西ドイツと分かれちゃったってことだね。1961年にベルリンの壁が建設されるまでは、西ベルリンと東ベルリンの行き来は自由で、自由を求める東ドイツの民衆が西ベルリンを経由して西側諸国へ脱出していたんだ。しかし、人口流出に危機感を抱いた東ドイツ政府が突如往来禁止し、ベルリンの壁が建設されることになったんだぜ。東はソ連、西はアメリカ、イギリス、フランスみたいに占領だったかな？ソ連側よりは、アメリカ、イギリス、フランス側の方が自由に暮らせそうな感じがするよ。ベルリンの壁はドイツ分断、そして東西冷戦の象徴だったんだぜ。第二次世界大戦の後、アメリカを名手とする資本主義国とソ連を名手とする共産主義国に世界は二分されていたんだ。第二次世界大戦中のヤルタ会談、ポツダム会談において戦後世界の体制が協議されたが、イギリスを中心とする民主主義国とソ連の溝は深まる一方だったんだぜ。ベルリンの壁が建てられたのが1961年だから、スターリンから次の指導者に変わった頃かな？ニキータ・フルシチョフだな。フランスやイタリアでは共産党が躍進、アメリカはそれまで孤立主義、モンロー主義だったが、ヨーロッパが石化、共産主義国化することを恐れ、ヨーロッパに介入したんだぜ。それまでは他の国を間接的に支配する傀儡政権だったけど、崩壊したんだったよね。共産主義国は、年次ごとの生産計画に基づいて全てのものが生産されるんだ。需要と供給のバランスに基づいて、生産量を変えて利益を得るという市場メカニズムに依存しないこの体制は、非常に非効率だったんだぜ。私だって1年で使うものを一度で決めろって言われても困るよ。国単位ならなおさらだよね。国家が国民生活の全てを予想できるなんてことはありえないからな。共産主義によって、様々な歪みが生まれ、東側諸国は80年代になると経済的に苦しくなっていったんだ。特に、ソ連は70年代のアフガン侵攻やアメリカとの軍拡競争ですでに疲弊していて、影響が大きく出てしまったんだぜ。このあたりでゴルバチョフが出るのかな？1985年には、ゴルバチョフが書記長に就任、ペレストロイカ、グラスノスチ、ウスコレーニエという抜本的な改革を断行し、ブレジネフ政権時代の制限主権論を否定し、東欧の自主権を容認したんだぜ。
再建、法改正、加速化っていう意味なんだよね。ゴルバチョフ書記長って、著が2回に書まで入ってるから言いにくいんだよね。早口言葉に使われてるくらいだからな。ゴルバチョフが抜本的な改革を行ったことで、経済不安から東欧の共産主義国でデモが多発。ゴルバチョフ書記長は、東欧に干渉しなかったため共産主義政権は次々に倒れていったんだ。東欧革命のことだね。1989年にマルタ会談が開かれ、ゴルバチョフはアメリカのブッシュ大統領と会談し、冷戦の終結を宣言することになった。第二次世界大戦後40年余り続いた冷戦はここで終結したんだぜ。40年か。長かったね。その後、1991年にロシア連邦などが加盟する独立国家共同体 CIS の設立により、最初で最後の大統領となるゴルバチョフ大統領が辞任、社会主義の盟主ソ連は崩壊したんだ。今でも、ゴルバチョフは、ロシア人の間で大国ソ連を崩壊させた男として評判がすこぶる悪いそうだぜ。当時の共産主義国では、自由な国外旅行が禁じられていたんだ。しかし、1988年にハンガリーで国外旅行が自由化され、隣国のオーストリアとの国境沿いにあった鉄条網が撤去。東ドイツ国民がハンガリーを経由してオーストリアに迎えるようになったんだぜ。鉄のカーテンと呼ばれていた鉄条網だね。それを知った東ドイツ政府はハンガリーへの出国を禁止。東ドイツ国内では、デモが増加し、指導者のホーネッカー書記長が解任される事態になったんだ。そして、指導部が新しくなると、デモ鎮静化のため、東ドイツ政府が国外旅行の自由化を打ち出すことにしたんだぜ。ハンガリーへは行っちゃいけないのに旅行は自由にするってこと？デモは旅行の自由を求めるものだったんだ。大量に国外逃亡されるのが嫌なら旅行を許可しろってことだな。だから政府は、制限付きで許可する方針に切り替えたんだぜ。なるほど。ところが、報道官が翌日から実行される方針を直ちに発行すると誤って発表してしまったんだ。東ベルリン市民は、喜んでベルリンの壁に殺到。警備が間に合わず、仕方なくすぐに解放せざるを得なくなったんだ。つまり、間違った報道のせいでベルリンの壁は予定ではない日に崩壊したんだぜ。あらら、報道した人は後でだいぶ怒られただろうな。こうしてベルリンの壁は崩壊。東ドイツ政府は西ドイツ政府に吸収、合併され現在のドイツ連邦となったんだぜ。ベルリンの壁のターニングポイントは、共産主義の敗北だぜ。戦後世界を二分した資本主義と共産主義の争いは資本主義の勝利となったが、行き過ぎた資本主義も国民社会の不満を生むことになる。それをバランスよく調整し、すべての人に平等の機会が与えられる努力が今後も必要だと思うぜ。なんでも、行き過ぎは良くないよね。今回は、世界の歴史のターニングポイントと裏話5000を解説したぜ。どうだったかな？歴史は難しいことが多いけど、改めて見てみると現在がどうやって作られてきたのかがよくわかって勉強になるよね。歴史は人間の歩んできた奇跡なんだぜ。先人たちの残してきた奇跡には、生きるためのヒントが山のように隠されているんだぜ。ヒントを見つける宝探しだと思って歴史を勉強すれば、もっとずっと歴史が楽しくなるかもしれないよ。この動画が面白かったら、チャンネル登録とグッドボタンをポチしてくれたらテンション上がります。よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。